ずんだもんなのだ。2025年4月21日月曜日、晴れ。長崎大学の高度感染症研究センターにバイオセーフティーレベル4施設新たに竣工。国内で唯一の最上位の安全管理レベルを持つウイルス研究施設で、エボラウイルスなどの極めて危険な病原体を取り扱うための施設なのだ。この施設は国内外の研究機関と連携し、新興感染症の研究やワクチン開発を進め、感染症対策の強化にも貢献する。この施設の設立は日本の感染症研究にとって大きな前進なのだ。もう寝るのだ。